泳いでるよ。暑いからですか？そう、暑くて昨日もさ、途中から抱っこしたのよ。歩けてるじゃん。歩けてる。違う、あっち行って。ゆみちゃん、ちょっといいか、あっち行って。はい。よりはちゃんと。いや、足が、後ろ足が。ほら、もう、ピャンピャンピャン。ほら。そうそうそう。ほら。ちょっと歩いて。足がほら、すごい、後ろ蹴ってるよ。あ、今年初めてですか？今年初めてですか？そう。耳ダメ。行く。行く。写真